こんにちは、JP コンサルタントです。今日は趣味の部屋ということで、室内の動画撮影用にカメラクレーンを買ったので、その開封動画みたいなものを作ってみます。今回買ったクレーンと言っているのは、この写真でいうと真ん中の平行四辺形の形になっているパイプフレームのことを言っています。先端についているカメラだとか L 型の金具、そして三脚はついてきません。あくまで平行四辺形のパーツだけがついてくるということになります。それでは開封するところをお見せいたします。開封といっても、箱から、出すとこんな感じの、カバンが出てきまして、この中にクレーン一式が入っています。ちなみにこの今回買ったクレーンはニューワーさんのカメラクレーンになります。今チャックを開けてます。で、中身はこんな感じですね。はい。で、一番大きな部品がこのクレーン本体です。マジックテープ1箇所で固定されていました。で、今出して先端部分をちょっと動かしてみてます。平行四辺形の部分を動かすと、先端部分の角度が変わります。こんな感じですね。で、こういう風に変わる理由なんですが、カメラの向きを変えるために動くんじゃなくて、カメラの向きをできるだけ変えなくするために動くという風な形になってます。そこら辺はもうしばらく先のところでお見せします。それでは手持ちの三脚を持ってきて、その上にクレーンを取り付けてみましょう。先端部分に取り付けていきます。ちょっと最初もたついたので、少し先に進みます。クレーンいろんなものに取り付けられるようにネジ穴がたくさんいろんな種類の穴が開いてるんですね。で、カメラ用のネジ穴にちっちゃいネジ穴も開いてるんで、カメラの三脚取り付け用のネジ穴に取り付けました。はい。で、スムーズに動きますね。はい。で、まだパイプの状態は平行四辺形な状態になっていません。で、カメラと反対側の方に重りをつけるための延長用の棒をつけていきます。最初間違って重りをつけるためのネジの方をねじ込むんじゃないかと思って試してたんですけども、間違っていました。赤い部品の方で取り付けします。で、延長用のこの棒の先端の方に重りをつけます。重りの枚数は2枚ありました。1枚取り付けるか2枚取り付けるかはその時の状況によると思います。で、今ちらっと見えたこれが重りですね。銀色の部品が重りです。で、赤い部品をちょっと緩めてあげて、それで棒の
延長用の棒の長さを変えることができます。重りの枚数とこの延長してるこの棒の長さで、カメラと重りのバランスを取るっていう風な使い方をします。重りを差し付けてしまったので、シャフトが斜めになって傾いて、赤いネジがちゃんとすぐにスルッと取り付けることができなくて、ちょっと戸惑っています。赤い金具を操作するときには、重りは取り付けない状態でやった方がいいと思います。で、重り取り付けたらば完全外しちゃダメですよね。はい。で、この状態で、はい、バランスしました。手を離しても動きません。で、先端の動きですが、先端の動きが分かるようにするために、ちょっとカメラを取り付けてみます。今取り付けているのは、これは手持ちのカメラと L 型のアングルでして、星を撮るのに使っているやつです。で、クレーンを動かすとカメラの向きが大きく変わっているのがよく分かったんじゃないでしょうか。で、これから平行四辺形にクレーンの形をしてみました。で、この平行四辺形にした状態でクレーンを動かすと、このようにクレーンを動かしてもカメラの向きはあんまり変わらないという形になります。全く動かないってわけじゃないんですけどね、動きがかなり小さくなって実用に足りると思います。これがあるので、棒状の延長用の棒じゃなくて、この平行四辺形の形をしたクレーンを買うというふうな選択を私はしました。で、最後取り付けた結果が一番最初にお見せしたこんな感じですね。カメラは違いますけど、こんな感じです。で、クレーンを目いっぱい上げるとこんな感じで天井ギリギリまで持っていきます。で、この状態でもちゃんとカメラは真下を向いています。横を向けるんじゃなくて、真下を向けてるのは理由がありまして、これ使う目的がテーブルだとか自分の体越しに手元を上から映したかったんですね。そのために買ったので、こういう風に真下を向けるような格好にしています。で、部品が実はこの撮影した時足りなかったのに気がつきまして、翌日袋を今漁ってますが、袋を漁って部品を袋の中に残っている部品を今確認しているところです。で、何が足りなかったのかというと、これです。カメラをつけるためのアダプターがどこにあるんだかわからなくて、ちょっともたついていましたが、チャックをもうちょっと大きく広げたらば出てきましたね。で、今右手に持ってるものが前半で使っていたカメラのアタッチメントでして、クレートの取り付け部分の寸法がもうまるっきり違ってて、クレーン用のやつの方が大きいです。このクレーン用のカメラ取り付ける部品であれば、クレーンにしっかりと固定できるんじゃないかなと思います。当たり前ですけども、しっかりと固定できましたね。はい。で、この先端の丸い部分ですけども、私使わないので後で外して使いたいと思います。今日のところは向きを変えて取り付けて、撮影するカメラがちゃんと取り付けることができるかどうかというのをもう一回確認し直したいと思います。
でいつもの、ビデオカメラ、普段使っているサイオニクスのオーロラを自由雲台を中継して先ほどの金具に取り付けをしました。オーロラビデオカメラはまっすぐ真下を向けることができるみたいですね。うまく取り付けました。ではこれからはこの形で、家でなんか撮影するときには撮影をしてみたいと思います。撮影は今後の動画でするとして、今回は動きをもうちょっと確認していきましょう。金具をスライドさせてちょっと僕が不器用なだけで、実際にはもっとスカート簡単に取り付けます。はい、こんな感じで取り付けます。でビデオカメラ自身もアルミ除式で簡単に取り付きます。でまた平行四辺形じゃなくなっちゃってるんで、平行四辺形になるようにシャフトの長さを調整します。昨日いっぺんやってるので、三脚にこのクレーンを取り付けるのも昨日よりはもたつかずにいけると思います。汚いお部屋になっているのが皆さんにバレてしまいます。それはそれで。はい、取り付きました。で左右の、重さのバランスを見ると、まだちょっと重りの方が重すぎて回ってしまうような力が働くので、
働いているので、ちょっとシャフトの長さを変えたいと思います。動きはグッドですね。ちゃんとどう動かしても、同じ方向を向いているように見えます。それではちょっと重心のバランスを取るために、シャフトの長さをちょっとだけ、カメラ側のシャフトの長さを伸ばしたいと思います。これでバランス取れましたかね。はい、手を両手離してみましたが動きません。いい感じですね。はい。で、固定します。この状態で動かしてみても、このようにカメラの向きは変わらないっていう感じですね。いい感じです。ではこれで今後は星空だけじゃなくて家の中での撮影もちょっとやっていこうかなと思いますので、よろしくお願いします。一応完成しました。今回も動画ご視聴いただきありがとうございます。またの機会がありましたらば、またよろしくお願いいたします。それでは失礼いたします。